これを…そう、球体になるから…待てよ、どこが真ん中なんだ一体。どっちでもいい、ここかこ…そっちかこっちか、どっちかに置いてくれればいい。そうしよう。え、そういうことじゃねえ。球体ってるんだよね、こうじゃない。あ、そっか。そっか。もうこういうのね、フィーリングでね、ちゃちゃっとやっちゃうのがいいんだよ。そういうの。これ、発狂したからね。え、ちなみにさ、ね、はーちゃんはさ、何型だと思う？ A 型だよ。まあ、A 型。いや、ファッション A 型じゃん。すげーよ。はーちゃんはね、もうなんか、その、指示する域を超えちゃってるんですよ。こいつ、もう教えることは何もない。もうお前に教えることは何もないぞ。あとはよろしく頼むぞ。後で遠くから見て球体になってるか確認しようね。そうだね。そしたら間違いないよ。あのね、これ多分なってない一票。嘘だ。じゃ今確認してみよう。あ、いいじゃん。いいよ、なんか。本当にいいのこれ。なんかお風呂みたいになってるけど大丈夫これ。なんかあと横。うん、めっちゃ良い。ちょっとハザもこっち来て。うん。いや、これからどんどんさ、ちょっと待って、多分さ、左側なんか配ってどれ。何左側か配ってない。だってぶっちゃけ考えてみ。ほらほら、ここほら違うんだよ。じゃあ私たちにはさ、最後の必殺技があるんだよ。ラピちゃまを作った後に根っこを生やすと、根っこを生やしたらこの球体見えない。ってことは、これ見せるための建築ではない。そういうことなんだよ。なんか空気楽しんでるだけ。なんか球体を作っているというなんか自己満足で。自己満足ではないんだよ別に。私たちは確かに球体を作った。いいんだよ、これがハーチャマ建設学んでいただきたいですね。知らない建設で。新入社員ゼロだよ。もうやーだーやーだ。実はそう、ハーチャマ建設もなんとね、新入社員はね、募集中なんですよね。なんで私に言ったのよ。なぜハーチャマ建設には新入社員がいないのか、これはもう一目瞭然。誰、何も理解できないから。社長が適当すぎてこいつついていけねえってなった。自分で神の領域に達しないで。やだー、嘘。なんかじゃあ最初は早くも一人できるマンって感じだったの。うん、そうだね、感じだったんだよ。いやでも最近はあ、いいなってか、あ、悪金建設、あ、知らない建設、あ、いいな、うさだ建設、あ、楽しそうだ、あ、いいなって感じ。伝わった。伝わりました。もうなんかいいなあれだよね、一人でやろうと思った結果寂しくなっちゃったよな。そう、そういうこと。でもなんか一人でやる楽しさもあるけど、一緒にやる楽しさもあるからね。そうなんですよ。あ、ね、これも2マスずつにしよう。なんかハーチャのフィーリングで、うん、これは2マスにするべきとハーチャマの指示に従います。指示が言っておる。やったぜ。あ、また、そうだ。やっぱり、なんか。んまあ、いっか。よし。何で気づいたの？まあ、A 型、本当に A 型？ハーチャマって本当に A 型？A 型だよ。A 型なんだよ、これでも。なんていうか、これがハーチャマだから、みんな。まあ。ってなわけでね。ここは2段にするの？それとも。あ、これは、これを3段にしよう。なんか円錐でも作ってんのか。まあいいよ、ハーチャムがそう言うなら。やっぱりこれは2マス横に増幅する。